ハイチューブ TV ラウンドするような形で軽いラウンドする形で取っていった方がロットの収まりがいいですよっていうことをやりました。はい、で、そのやり方でちょっとやっていくんですけども、では例えばじゃあここの2ロットを巻きましょう。ではちょっと巻いていきます。よく見ててください。これ今山切りカットじゃない形でちょっと山なりになるような感じで取っております。で、ロットを巻きます。巻いていきます。普通に巻きます。で、この最後の一巻き、ここがポイントなんです。これを、この状態でちょっと分かりますかね、少し 1,2,3 回ぐらい、引っ張るんですね。 1,2,3 ぐらいお客さんが痛くない程度に引っ張ります。 1,2,3 そうするとどうなるかっていうと、根元からのワンカールの部分がちょっと収まりが良くなります。通常に巻いていくと、内輪と外輪の関係上根元のカールがちょっと弱くなるんですが、これをやることによって内輪と外輪の方が綺麗に収まってくれる、要は、ストレスがない状態で巻けるんですね、髪の毛の。そのストレスをなくすことによって、根元側も綺麗にカールが入ります。はい、ではもう一回やってみましょう。このままこうね 1,2,3 とやって、これをゴムを止めます。でさらに、R ピニングで、早昔流の R ピニングで、このままこっちに入れて止めると、こういう形ですね。これを何度かやって、巻き込んでいくんですね。やりながらぐーっと 1,2,3,4,5 って5回ぐらいやります。いいですか。こうやると指1本開けたところから根元のところまで 1,2,3,4,5 ってちょっとずつ巻いていきます。そうすると根元の最終的なこのワンカールの収まりが非常に良くなりまして、パーマのかかりがよりストレスなく巻かさるので、くるっと入りますね。で、このまま R ピニングというのはこの V になったところにピンを刺してそのままくるっと丸めてやっていくと、こういうようなやり方になりますね。でそのまま巻いていくとやっぱり内側の毛がストレスを感じてきます、内輪の方が。なんでこの最後のワンカールをなるべくこうストレスない状態で巻いていくっていう形ですね。パーマって意外とテンションかけて巻いていけばいいかなと思うんですが、結構適当にっていうわけじゃないんですけど、ノーテンションで巻いた方がパーマって意外と綺麗だったりするんですよ。だからテンションが意外と伸ばしてかけるのってそんなにいい仕上がりにならなくて、結構力抜いて適当に巻いた方が結構綺麗にかかったりすることがあるんですよね。こう綺麗なニュアンスが出せたりとか、まあそれと同じようにここでこうリラックスさせるんですね。でそのまま巻き込んで、やっていくと、これがまあ僕がやってるリラックスパーマですね。名前を付けるとしたらこのような感じで巻いていきます。そうすると、結構かかりがですね、くるっとこうなりやすいかかりになるわけです。ちょっとした違いで、本当に何でもないようなところに、視点を置いたりとか、何でもないことを一生懸命考えることで新しい発見が生まれたりとかするので、日常のね、常にこう考えてることによっていろんなことが生まれてくると思うんで、まあ、そういう考えること大切なのかなと思って僕は常に考えてはいるんですが、
が180度、こちらが200度ですね。でこれで入っていくんですが、こちらは、コンローとかブレードブレーズですね、ブレーズ用のこれでこう通っていくんですけど、まず温度が低い方から入ります。で、アドストの特徴としては、縦に線が入ってますので、蒸気の抜けるのが横に抜けます。でお客さんがまず熱くないので、こっちのアイロンはあの熱逃げるのが結構ですね、あのないというか全体逃げちゃうんで火傷しちゃうというか、ただワイドなのと、ダブル使っていくには非常にいいので片方をこちらにしていただくといいと思います。まず、180の方で根元2秒から3秒プレスします。でその後を追っかけるような形で、こちらの赤アイロンが入ってきますね。でここでちょっと裏技なんですけど、このままやっていくのがまあ一般的だと思うんですが、僕のやり方とした裏技でちょっとずらします。これなんでずらすかっていうと、毛髪をアイロン内で転がすことによって、ほつれを取っていきます。ってことは、間にリングコームをつける使う必要がちょっとないんですね。でこんな感じで今、時間で見ると、2時から1時か1時から、1時ちょっとぐらいに薬剤塗布して、もうアイロンは多分そんなにかかんないんで2剤つけてだいたい1時間ぐらいで終わるかなっていうような計算でやってます。ちょっと今動画を撮るのに、少しちょっと準備をしたりしたんでちょっと時間がロスったので、基本1時間でやろうと思えばできるような感じですね。ダブルアイロンです。ちょっと危なそうな時は結構振り幅を大きくして、あのなるべく空冷してあげた方がいいですね。顔周りはちょっとかなり危険なので、こんにちは。札幌占い美容室はやまかしの後藤です。今さら聞けないシリーズを、まあ、今日もちょっとやっていきたいと思うんですが、今日はすごい簡単なアイロンの、ブロー、まあ、動画でもね YouTube で結構上げたりはしてるんですが、もう一回ちょっとやります。ふんわりこう、まあ、このカットラインにね、ちょっと合わせてやっていくとちょっと、まあ、ダウンステムでやるしかなくなっちゃうんで、まあ、カットラインは別として、例えばふんわりしたいっていう場合はもうそのままなんですね。この、引っ張る角度を少しこのような形でアイロンを入れていきます。アイロンは基本的にパネルに対して、ちょっと分かりたいですかね、パネルに対して90度の状態で入れていきます。で90度の状態でぐーっとこのパネルの上を滑らしていくような、こういう感じですね、滑らしていくような感じです。これを90度に曲げた状態ですね。基本90度です。まああまりつけたくない方は45度っていうのもありますが、基本90度で大丈夫です。でこれで毛先まで丁寧にゆっくりやっていくとくるっとこう入りますね。で、ダウンステムで収めたい場合は、あまりボリュームをふんわりさせたくない場合ですね、その場合はこのように、このステムを下げます。まあ、当たり前のことですね、本当に今更聞けない感じなんですけど、でふんわり、まあ、例えばダウン入っててふわーっとさせたい場合はこのステムの角度を変えます。例えばステムを90度にしたり、まあ、ステムを45度にしたり、まあ、こういう0度にしたりとかですね、基本的にこの角度でスタイルを作っていきます。あとはこのアイロンを常に90度の角度で入れていくってことですね。毛先まで急がずゆっくり。でよくダメな例は、こうやって曲げようとする人いますね。こういうふうに、これはちょっと良くないです。なんかパサつくだけであまり綺麗なカールが出ませんので、基本的に
90度でゆっくりで、プレスの力は毛先に行くに従って抜いた方がいいですね。なぜかっていうと、毛髪の量が違うじゃないですか。でこの辺、まあ、大体そぎって毛先の方が入ってたりするんで、同じ圧力でいった方が僕はいいと思うんで、まあ、この辺の毛量が多いところは多少プレスしてもいいんですけど、毛先の方の薄いところは同じプレスでいくと毛先が乾燥してしまって、なんかこう柔らかい質感が出ないんで、こっちは本当少し開いてるかなぐらいの感じで全然いいと思うんですよ。それぐらいでカールはつきますので、その毛量の厚さに合わせたプレスの力ですね、プレス圧力でやっていける方がいいので、まあ、例えばそぎが一切入ってない毛先まで同じ毛量だった方は、まあ結構毛先までプレスを入れてもいいと思うんですけど、大体みんなそぎが入ってますので、そういう場合はあまりプレスをしないで軽く挟むぐらいでやっていきます。